皆さんこんにちは、モータージャーナリストのレイです。スマホのケースがちょっとこう汚れちゃったので、ケースを交換しながらキャラメルマキアート飲みながら木村亜美の話します。今日は2月の23日金曜日、祝日です。今日はですね、週刊バイク TV で共演をしております私の相棒のですね、木村亜美がですね、串谷世田谷店でガチバイトっていうキャラクターをやってるんですね。普通に本当にお店に店員さんとしているっていう、なんかちょっと面白い転生したらって、ちょっとそういう設定のキャラをですねやってるんですけど、本当にガチの店員さんやってるのがちょっとあまりに面白いんですけど、そのですね、木村亜美がお店に立ってると、ということはですよ、ちょっとこれはご挨拶に行っておかないといけないなと、ね、せっかくね、そんなもう会える場所にいるならば、ちょっとこれはちょっと木村さんお世話になってますと、挨拶をしに行かなければ、木村パイセンのところに行かなくちゃなっていうところで今日行ったんですけど、今日ですね、天気がすごい悪くて、休みの日だというのにこんな天気悪いと、なんかもう外でテニスできないし、急遽インドアの予定なんかなかなか見つからないしっていうことで、ちょっとこう撮影とか仕事をしてる合間でテニスしようかなと思ってた時間が潰れちゃったので、ちょっと木村亜美さんにご挨拶行こうかなというところで、じゃあちょっと差し入れで美味しいコーヒーでも買っていこうと。でもう寒いから、こういうそのタンブラーなんか、多分その季節柄かわいいらしいやつがなんかあるかなと思って、これその東京っていうなんかこのね柄がね、これかわいらしいんですけど、こういうものが何かしらあるであろうと。ウィンターなのか、それかスプリングでなんか桜なのか分かんないけど、そこで1個タンブラー買って、それになんかあったかいもの、カフェラテとかキャラメルマキアートとかなんか入れて、でそれを木村さんに差し入れで持ってこうと思って、それから僕は自分の持ち込みで行ってるんですけど、で1個ちょうどいいのがあったから、それ買いましてですね、で世田谷店行ったんですよ。でお店についてですね、もう玄関開ける時に取れた、久々に見た、こんな色だったんだ、久々に見た。俺ずっとゴールドだと思ってた、自分のスマホゴールドじゃなかった今回。そうかやっぱ iPhone でむき出しが一番かっこいいですね。これ未来英語むき出しが一番かっこいいと思いますね、こんなレンズが増えちゃったとしても。これね、ピークデザインのスマホケースで、これもう何がすごいって、このロック機構がもう天才的で、磁石だけじゃなくて、これスマートロックタイプって言って、これでもう食ったんですよ。爪があって、中に爪がしっかりいて、ここが磁石でくっつきながらも爪が噛み合うことでガチッとロックしてくれるんですよ。これバイク用 の, ハンドルマウントとかで僕はこれ使ってるんです。でそういうケースって大抵のものがデザインがすごい、ここが膨れ上がっちゃって分厚くなっちゃったり、ちょっとあんまりスタイリッシュなのがなくて、一番その日常生活バイクに乗ってない時に邪魔しなくて、かつそれが日常生活でこそより便利な状況というのが、やばい、便利な、例えばこれスマホ充電スタンドなんですけど、こういうのがデスクで使えるとか、あと僕は車運転する時の車の中のマウントもこれにもう共通で全部これにしちゃってるんですね。バイクとか車とかっていう、その日常からバイクまで全部使えて、デザインがかっこいいから、僕の中ではもうバイク用途も含めて考えると、ケースでもこれしか世の中存在してないんですね、ピークデザイン。でこれのケースちょっと汚れちゃったから、今から同じやつの色違いに交換していくんですけども、お店入る前にね、スターバーこれをもう一個持って、串谷世田谷店のお店入る前にこうやってねスマホ構えて、はい皆さんこんにちは、レイです、今から木村亜美がですねっていうのをこうやってね撮ってたんですよ。で今も使ってますけど、ロードのワイヤレスマイク僕使ってるんですね、ワイヤレス GO2 っていう、これ最高潮に便利で、もうこれ今時絶対持っておいた方がいいものなんですけど、ここつけてますけど、でカメラ側に受信機いるんですけど、これをですね準備して iPhone につないで、でお店入ったら、亜美ちゃんにマイク1個渡して、でそれで2人してこうやってね、なんかちょっとトーク撮ろうかななんて企んでたんですよ。でそんなことを言いながら、お店の中をちょっとこう見回して、どこにいるのかなっていう、それによってどういう動線でこっちの棚をこう回って、こっちからこう行動して、あそこで撮って、最終的にここのカウンターあたりにもしお客様がいらっしゃらなければ、そこにスマホをね固定で置いて、でそれを置く手段もピークデザインのこういうね便利なね、こういうスタンドがあるんですよ。
こうやってここにマグセーフの、マグセーフなんていうの、磁石でここがくっつくんですね。で台にスマホをこうやって置ければこれだけでも三脚になっちゃうから、普段その YouTube 見るときにこれ最高潮に便利に使ってるんですけど、まあそれもあってこれ持ってって木村亜美とトーク取ろうなんて思ってたら、亜美ちゃんがですねランチ休憩でお店にいませんでしたなんだよって、せっかくコーヒー買ってきたのにコーヒー冷めちゃうじゃんと思って、でまあそういうことありますよね。でもしょうがない、それは誰もがねそうやってねお昼ご飯食べたりしますから。でそれでまあとはいえ店長にね、亜美ちゃん今日いないのって聞いたら、いますよ、今ご飯行ってますよなんつって、でそれでどれぐらいで戻ってくると、あと10分ぐらいですかねなんていう話をしてたので、ちょっとお店で待たせてもらったんですね。でそんなことをしていたらもうすぐに来たんですけど、でホイコーヒーつって、お疲れ様つって、そしたらわー嬉しいなんて喜んでくれて、わー綺麗な色、あー綺麗ですね、わーめちゃくちゃいいですねこれ、はい、ピークデザインのこれスマホ用のケースですね。ここの四角いところが特徴的なデザインしてますけども、エブリデイケース iPhone 15 Pro Max 用ですね。でこれが、ミッドナイトってカラーだったかな、これ日本上陸した瞬間にですね速攻でケースをお店の外自然光の状態に出しました。奥からチャコール、セージ、ミッドナイト、レッドウッド3、こんなカラーバリエーションになってます。銀座店で動画撮ってるのを覚えていらっしゃいますでしょうか。皆さんこんにちは、モータージャーナリストのレイです。今日はですね珍しく外でカメラ回しているんですけども、ここがどこかと言いますと、銀座にありますピークデザイン東京というピークデザインのお店なんですけども、世界でもサンフランシスコ、ニューヨーク、そして東京は銀座と、この3つしかないんですね。東京の方はですねぜひお越しになってください。でここにあるのがですね iPhone 15用の新作のスマートフォンのケースであるとか、そういうのアクセサリーなんですけども、そもそもですねなんで僕がこのピークデザインのスマホのケースを愛用してるかと言いますと、今までですね、ブラックとセージというグリーンっぽいやつしかなかったんですよ。そこに今はこのイエローとか、可愛い色がいろいろとこう追加されていて、この明るいのがいいかななんて思って使っていたんですけども、ちょっとだいぶハードに使ってたら結構汚れちゃいましてですね、気分転換で、汚れが目立たそうな、ただ今までのブラックではない色にちょっとしようというところで、このカラーを今回選びましてですね、で亜美ちゃんにそのコーヒーを渡して、ちょっとおしゃべりして、で今日の木村さんっていうですね、かっこいいな、綺麗だな、まだ最初はビカビカこんな状態ですね。そうで亜美ちゃんとちょっと写真撮って、でしたら亜美ちゃんがちょっとね見てっつって、え何っつって、でそしたらなんかクッションのキーホルダーを見せてくれて、わーいいなこの色、わー全然雰囲気違う、だいぶ印象変わりますね、綺麗だな、どうこの薄い感じ、この最高潮に薄いの分かりますか、この薄さですよ。これがなんか急にこういうマウント機能がついてるケースになると急に分厚くなっちゃって、あと平らな台にこうやって平らに置けなくなっちゃうんですよ、ボッコンボッコンしたりとかして、これ最高で、何そのキーホルダーって言ったら、クシタリのコーヒーブレイクミーティングのスタンプラリーがあって、それを達成するともらえるキーホルダーらしいんですね。え何達成したのってそんなに言ってるイメージないんだけどって言ったら、いや実はもう10年ぐらいかかったと僕クシタリのコーヒーブレイクミーティングって霞ヶ浦1回行って、あと箱根のターンパイクの上にある大観山サービスエリアみたいなところのやつ1回行って、あとどっかものすごい遠いところ、ロケツリーに確か訪れたのが1回2回ぐらいあるんじゃないかな。でも全然コンプリートするほどまでは行けてないんですよ。でそのキーホルダーを自慢げに見せてきてね、すごいでしょすごいでしょってグイグイ来るんですよ、目力すごくて、すごいでしょとか言って、あじゃあそれを今日の木村さんにするって言って、その今日の木村さんがですねこちらなんです、こんな感じでその日その時々の面白い木村をキャプチャーしていくっていう、世の誰もわからないだろう僕だけのこれ遊びなんですけど、今日の木村にこれちょうどいいなと思いまして、そんなね撮ったりしてたんですけど、その後ですね、僕はこの事務所に来ましてですね、ちょっとお仕事頑張ろうと思って、でやっぱりちょっとこうどうしてもテニスしてえな、合間でテニスするすべないかなと思って探っているんですけど、なかなか有明のインドアハードがなんかプッとこう参加できるやつとかがあるわけでもなくですね、コツコツお仕事しております。
で今日はそうお店で週刊バイク TV の視聴者さんと偶然お声かけいただいてお話できて、たまたまそのご夫妻がですね、その方々がBMW お乗りの方で、で1300どうなんすかって、で GS どうなんですかって話できて、でそういう話をするたびに迷うのが、別になんかその本気で聞いてくる話なのか、天気今日雨ですね晴れですねっていうぐらいのノリでする話なのかによって、どこまで本音か本気で話をするかっていうのってちょっとこう迷うとこあるんですけど、毎度自分がいつも決めてるのは、その本音と建前どっちがいいですか、まあそりゃ本音の方がいいだろうなっていうとこもあって、自分なりな本音をどれだけその方にも共感していただけるように、その方に何らか役に立つように、ちょっとでも面白く思ってもらえるようにどう話そうかっていうのを考えるんですけど、まあ、そんなことも今日また考えながら、いやこれはこうですねなんて話は、たまたま多分好みが結構一緒な方で、すんなり話がすごくなんかこう聞いていただけていて、でその方が言うこともああなるほどってすごく分かるものがいっぱいで面白かったですね。だから多分アミちゃんのガチバイトに行くと、多分アミちゃんでもそういう話する時間っていうのは、設けてもらえるんじゃないでしょうかね。まあ、木村アミのガチバイトっていう、この転生したら串谷の店員だったっていう面白い遊びをしてましてですね、今後とも私と木村ともども週刊バイク TV ともどうぞよろしくお願いします。そしてケースはピークデザインのこのケースでお願いします。